占星術ではこう考えます。大事なところです。3月の16日から7月の7日までにあなたの身に起こったことが、もう一度見直さなければいけない時期に入ります。海王星逆行中に起こる主な海王星が絡む重要なアスペクトをさっき大事だと言いました。について解説していきます。こんにちは。スピリチュアルで夢実現を提唱するスピリアルアカデミーザ・ガイアハウスオーストラリアの開運占星術師新海真希です。7月の7日、海王星が逆行を開始します。精神的にも物質的にも豊かで満ち足りた人生へ再誕生するための新しい宇宙の波がやってきます。2026年7月の7日から12月の13日までの5ヶ月間の海王星逆行中は人生を軌道修正する重要な期間です。皆さん一度はあの時ああしておけばよかった。もう一度やり直せるならどんなにいいだろうって感じたことあると思うんですね。そんな後悔をやり直すことができれば、誰もが人生をもう一度立て直すことができます。そのチャンスが実は今回の海王星逆行期間中ということになるんです。ですからぜひこの動画最後までご覧ください。12星座別のね、簡易メッセージもお伝えする予定でございます。何か海王星は夢だから逆行すると夢を諦める期間っていうふうに捉える人も多いんですが、そうではありません。夢を現実にするために必要な修正ポイントを教えてくれる時なんです。これまで見えていなかった問題点とか、ズレが明らかになっていきます。そこを整えることで未来のビジョンがどんどんクリアになっていきます。まるで今までなんかピントの合ってなかった人生の画像がちゃんと周波数を合わせることによりカチッと明確なビジョンに変わっていくというような感じです。そして特に今年の3月頃から体験してきた、7月まで体験してきたテーマ、もう一度逆行中に見直すこと、同じようなことが起こるんです。でもそれは失敗じゃなくて、もう一回再チャンス、再挑戦のチャンスです。そして3月から7月の経験と同じことを5ヶ月で体験して、いろいろやってみる。そうするとどうすればいいのかわかる。そうしたらですよ、そこからまた来年の4月まで同じところを通るので、またもう一回3回目同じことがやってくる。そうすると今度はもう攻略本を作った後ですから、スイスイいけちゃうわけです。ですからこの海王星が同じところを3回通る意味を真摯に受け止めて、攻略本を作る時だと思っていただくといいのではないかと思います。では、海王星についてのまずおさらいです。海王星は夢、理想、ビジョンを描く力を与えてくれます。で、その一方で目に見えないスピリチュアルなエネルギー、そこから来る曖昧さとか現実逃避、境界線、バウンダリーのなさというテーマも持っています。それが今回はお羊座という大胆で行動的な星座、サインで逆行をするということで、このエネルギーがスパークルします。この逆行期間中にではどういうことが起こるかというと、これまで曖昧にしてきたこと、あやふやな部分の見直しです。海王星の逆行は毎年1年に一度必ず同じ時期、後半に起こるんですね。なので、毎年1年の前半の歩みを見直して、また来年というふうにタイミングが組まれているということです。この前半、適当にやってしまったことにブレーキがかかったり、曖昧にごまかしてきたことへのツケが回ってきたりすることが、この逆行中はあるかもしれません。人のせいにしてきたことが実は全て自分次第だったと気づかされるようなことも起こるかもしれません。少し厳しいと感じるかもしれませんが、これは幻想から目覚めて本当の人生を生きるための素晴らしいチャンスです。つまりもう一度言うと攻略本を作ろうという期間なんですね。夢を見ているだけでは何も動かない。現実の毎日は変わらない。当然のことに気づく時ということでもあります。
ですから逆行中に自分の精神的な成長を再評価して、内なる真実とつながりを再構築していく時期だと捉えるといいと思います。皆さんが胸に熱く抱いている情熱とか夢をそれで終わらせないで、ちゃんと地に足のついた形で現実に行動に移していくことの大切さを知っていく5ヶ月となっていきます。で、海王星の逆行なんですが、水星の逆行のようにピンポイントの、何かエネルギーが起こるということではなくて、海王星の持つ曖昧で不鮮明だったものを全体的にもう一度じっくりと見直して明確にしてぼやけていたビジョンをきれいに調律していくような働きをしてくれます。それによって自分と他人との境界線もはっきりしてきます。なんとなくスピリチュアルが好きだという状態から自分にとってはこういうスピリチュアルは目的と合ってるけど、こういうスピリチュアルは違っていて、これは必要がない。でもこれは必要だというような仕分けをしていかなければいけない時期でもあります。で、この見直しが終わると人生が調和した高い周波数へと変わっていき、現実がスムーズに動き出すと思います。セプタグラムソウルジャーニーコーチングの視点からも多くの人が漠然とした夢を描いて、実は同じ場所に共存できない2つの願いを同時にこのビジョンの中に入れているので、最初からそれ無理なんで宇宙にアクセプトされていないということが結構あるんです。だから何でも努力しているのに報われない。似たようなあの人はいけてるのに。っていうのは、あなたっていうかね、叶わない人のような矛盾がそこにはないからなんですね。だからここをはっきりさせていく海王星逆行中というのはとても素晴らしい時期だと受け止めていいと思います。今回の海王星逆行中、仕分けを宇宙がサポートしてくれる期間と捉えてもいいと思います。で、この海王星の逆行の過ごし方としては、やはり自分の内側にある本当の望みに周波数を合わせて、ビジョンを具体的に言語化したり書き留めたり、整理するジャーナリングしていくっていうことがおすすめです。逆に NG 行動は現実から目を背けて、なんかうまくいってないので、もうなんかそのうちうまくいくだろう、何もしなくても解決するかもという逃避。これは NG 行動です。今やり直しをすることが本当に大事なから。それから今曖昧にしてしまったものはこの後ずっと悪い影響を与えます。今曖昧さをなくしていくとき、だと思っていくといいのではないかと思います。ではここから大事です。何かが逆行するとき、その逆行中にその天体が誰とどんなアスペクトを取っていくのかっていうのを見るのが、やはり先生術ではとても大事なんです。それが逆行中の流れを読むということなので、実際に見ていきたいと思います。まず、海王星は、7月の7日19時55分にお羊座4度25分で逆行に転じます。ここまず大事です。そして12月の13日7時17分にお羊座1度37分で逆行終了して順行へと戻ります。今年、海王星が今言ったこのエリアに最初に入ったのは3月の16日なんです。これが今内側と外側ですね。海王星は、ここちょっと見にくいですが、4度25分から逆行して1度ちょっとまで戻りで戻ると。で、この1度のここに入ったのが実は3月の16日なんです。つまり、先生術ではこう考えるんです。3月の16日から7月の7日までに皆さんの身の回りで起こった出来事が、抱いた感情の中に見直しのヒントが隠されています。もう一度言いますよ。先生術ではこう考えます。大事なところです。3月の16日から7月の7日までにあなたの身に起こったことが、もう一度見直さなければいけない時期に入ります。そして7月の7日から12月13日まで逆行すると、この間にしっかりとテーマの見直しを行い、そして逆行が終わってこのエリアを完全にまた抜けるのが4月の3日までの間に、つまり同じ場所を3回通る、同じテーマを3回経験するということです。
1回目失敗する、2回目でやり方を考察する、3回目は攻略本を持っているので、3度目の挑戦だからこそ、過去の経験を活かして、すいすい驚くほど上手にうまくやることができる。これが海王星逆行の極意です。次に、海王星逆行中に起こる主な海王星が絡む重要なアスペクトをさっき大事だと言いました。について解説していきます。それぞれの時期のエネルギーを知って、その周辺で気をつけるべきことを意識して過ごすことが大事です。まず、7月の16日には、お羊座の海王星と双子座の天王星がセクスタイルを形成します。調和的な角度を取る。さらに、水亀座の冥王星ともその時ほぼ正確にセクスタイルを形成しているので、非常にクリエイティブで変革の力が強い配置がここで訪れます。26日には、お羊座の海王星と水亀座の冥王星が、さっき言った今度はぴったりとセクスタイル。で、天王星ともほぼ正確な位置でつながります。なんでこの辺大事。さらにその時に、一緒に逆行している小惑星のジュノーも絡んできます。海王星、天王星、冥王星という時代を動かす3つの天体すべてがこの今回の逆行の中での見直しとなるために、そこにジュノーという自己権利を主張する天体も絡むために、過去の契約、過去の計画、すべて、そしてパートナーシップの間でのルールなどを根本から新しく修正していくことが非常にうまくいくエネルギーがこのあたりにやってきます。そして7月の20日にはお羊座の海王星と獅子座の木星がトラインという素晴らしい幸運の角度を形成します。この時、木星のすぐ横には小惑星プシケとハイジアも寄り添っています。獅子座の木星が持つ自己表現や豊かさの拡大というパワーに、魂の純粋さを表すプシケと心と体のクレンジング、健康を司るセルフケアの女王、ハイジアのエネルギーが加わります。ここにお羊座の海王星が調和すると、海王星の持つ理想やスピリチュアルな感性のいいところが前面に引き出されて、素晴らしいインスピレーションや精神的な喜びに満たされるということが起こります。それから8月の11日にはお羊座の海王星と天秤座の金星はオポジションという真向かいの向き合う角度になります。理想を求める海王星と愛や調和、豊かさを表す金星が刺激し合うということで、人間関係、恋愛、金銭面において非現実的な期待を抱きやすくなっちゃうという傾向がある。こういう時に騙されやすくなる人は。なので、相手に対して幻想を抱きすぎたり、現実的な収支を忘れて浪費してしまったりしないように気をつけることがとても大事です。そして8月の17日には、お羊座の海王星と蟹座の火星がスクエアという葛藤の角度を示します。行動力、情熱を司る火星が感情や身内を守るという蟹座にあって、そこに海王星の曖昧さがぶつかるため、感情が揺れ動きやすくなります。何に対して情熱を向けたらいいのか、何を守ればいいのかわからなくなってしまいます。この周辺では衝撃的な行動に走るのではなくて、一度立ち止まって自分の内面の波動を落ち着かせるということがとても大切です。ということで、ちょっとね、こうした、このね、間に起こるアスペクトからも、見ていただいたエネルギーをちょっと参考にしていただければと思います。ではですね、ここから、12星座別に特にここを見直しが大事だという会員テーマを1個ずつ言っていきます。1個でもね、取り組むとだいぶ違いますので、お羊座から自分の未来のビジョンや夢に対するこれまで自分が言ってきた言動、そこに対する責任感の見直しをしましょう。お牛座はとにかく頑固さとスピードが遅くなってタイミングがずれてしまった過去を見直してやり直しをする意識を持ちましょう。双子座は未来ビジョンを行動に今こそ変える時です。蟹座はステータスよりも魂の使命に喜びを感じていく自分を見つけましょう。獅子座は別世界にも触れてみましょう。
乙女座は過去のポジティブ体験の再体験を試みてください。天秤座は人との交流の仕方を見直しましょう。さそり座は頑張りすぎの手放しです。いて座は子供の頃楽しかったことを再体験してみてください。ヤギ座は家族や仲間との食事の機会を増やしてください。水亀座は学んだことをアウトプットしてください。魚座は五感や感性を大切にする生き方を心がけてみてください。このテーマで逆行中もう一度見直しをして、逆行後にですね、もう一度体験するときには攻略本の通りやってみてください。全部書き換えることができます。向き合う場所さえ間違えなければ人生はこんなにもスムースなんだなという体験をしていただけると思います。今簡易的なお話をしましたが、どっぷり詳しい12星座別の内容など、興味のある方は、星読み記事をノートというウェブサイトでたっぷり書いておりますので、そちらを見たりですね、フォローしていただくといいのではないかと思います。では最後に、これを見ている皆さんに宇宙からの7芒星のセプタグラムのカードからのメッセージです。1枚引きでお届けしましょう。ここで。アルテミスカードが出ました。ムーンはまさに感情に直結していきますね。海王星と月、感情っていうのは非常に影響し合うエネルギーです。見えない奥底にある一番奥に閉じ込めてしまった感情、見えていないもの、自分では気づかない感情、潜在意識のようなものが、やはりこの海王星逆行中にたくさん出てくると思います。でもそれをマイナスではなくて、それを知って軌道修正をするためのアイデアとして、その気づきをぜひ活かしてみてください。ということで、素敵な海王星逆行期間を迎えてください。3度目のやり直しみんなでしていきましょう。